か始まったブースがあるらしくて始まっちゃったんで行きますね。割と動かないとか多いけど、爪の角度も輪っかの角度も最強っていう分かりましたね。ワンパンワンパン若干揺れてる途中にやった方が動くことないですか。なんかね、取れるはずなんですよ、これで。ふとふと、はい、はい、終われ終われ終われ、終われ終われ寸前。入ったら終わりそうじゃないですか、もうここまで来たら。急ぎましょう。はい、しかもこれ爪の間かかった100本。うお、300円。いや、僕もちょっとやっていいですか。入るか心配です。高さありますね。入った、初めて入りました。すごい、これ初めて。これ大したもんですよ。ワンパン狙い込まれた。入れ入りました。ちょっと藤野さんが来る前にこれだけラスト1個になっちゃったんでやっていきます。最近僕が一気見しているフリーレンです。なかなか見るタイミング逃したんですけど、一回見たら止まんないっていう恥ずかしいパターンです。道徳が学べるっていうか、義務教育にしていいっていうぐらいめっちゃいい作品なんですよね。僕1から4はほぼほぼ泣きながら見てました。めっちゃいい形です。フリーレンっていうエルフのキャラクターもちょっと儚げな声でそうだねって言うんですよ。あのタイミングが結構毎回悲しく儚くいい時に言ってくれるセリフで気に入ってます。よし、ムーストは僕の意味じゃ奥の背でもいいんでしょうけど、ここが熱いんで、なんか丁寧な縦はめしていくのがいいのかなって思ってます。丁寧とは言ってもすごいパワー強いんで、基本的には手前がはまったら寄せてこう振っていく。よし、でこの振っていく過程であまりにも角度がつきすぎたら奥の背か釣り上げに変えるみたいな、そんな感じの狙い僕はよくやります。基本的には寄せ強めで、左手前に隙間あるんで右アームがっつり寄せてこんな感じで。よし、これはまだ角度がそこまでついてないんで縦はめ狙いで奥を振っていきます。ルミナスタも同時に出てるんですけど、このヌースタの方がなんかフリーレンっぽい顔が。そうだね、一回このフリーレンでキャラ聞き入れるんですよね、自分が思ってなくても。そうだねって、あれがね、人間を知ろうとする、人を知ろうとする、なんでしょう、見てほしい、見てない人は、知ってる人は共感してほしい。よし、もうゲットです。まっちゃんの縦はめは本当に振るっていうイメージで進めていくと取れます。ゾルトラーク、あれ、あれ、ゾルトラークが効かない。右アームがバーって当てぐらい、来た来た来た、これで背中を起こせ起こせ、来た、よっしゃー、いったまあ、なんとなく横にして、これでも奥の滑り止めのない板乗ったんで、ちゃんと乗り切ってないんで、しっかり両爪で奥に送るってイメージで進めていきます、うん、こんだけ乗ったら今度は左爪はちょこっとかけるイメージでギリギリ横狙う感じでいきます。で、左爪注目です。左爪が奥に運んでくれる、未来から来る初めての音、初音ミクちゃん、これでゲットです。ロック怖いけど、よし、やりました。よし、行きました、はい、この箱サイズ難しいんで、はい、隣が藤野さんで踊りに来ました。やりますか、はい、ちょっと踊りますか。藤野さんに教わるっていうのを久々になんかできたら嬉しいなっていう。なって技の貯金箱みたいなことをずっとやってたんで、最近すごい溜まってます。技の貯金箱を開封してきてるんで、はい、これでほぼ決まったかもしれないです。
やばい。戻れない。まだ手が悪いって爪すぎて。爪すぎて。シャクさんめっちゃ僕はちょっと手前がのあれまだ残ってるんですよね。九条さんが完全に沈んでますけど。ここでギリギリで入れて右アームで下の角を取っちゃうので。おお。こんな感じで。ここがでかいんで丁寧に。突き目の対角じゃなくて逆寄せるんですよね。寄せで、はい。逆の形になりそうですね、藤尾さんと。その形もどっちの形にも出口があるといいんですけど、はい、これクレーンゲームの場合ってどっちかの形にしか出口がない時ありますよね。重心だから、ね、じゃあまず僕の方出口あるか見てみますか、はい、これで出口あるか、これ釣り上げ、はい、釣り上げで出口あれ、あ、お惜しいっすね。先生、今これ銀バー乗ってるんで、はい、まだ出口ありますよ。出口ありますね。似てますよ。おー、こんな感じで出口。これが貯金箱です。僕貯金箱ゼロですけど常々公開してるんで。あんまりシャキさん貯金箱には貯めないかみたいな感じ。お金入ってないですね。日本円にしたらゼロ円です。もう学んだ取り方全部公開。出口見当たらず、僕の方出口なく密室でした。密室の勝負はそりゃ蹴りつかないですよね。蹴りつかなかったんで初期値にしました。出口がないのか迷宮なのか分かんないです。迷宮なのか密室なのか。重心っぽいですね、動き的に。滑り止めも緩いんで、縦跳ねで生き残ってたのがちょっと辛いかもしれないです。縦跳ねはもうなしで。縦跳ねなしでこれ。わかりました。お、めっちゃいいじゃないですか。お、今、光見えました。光見えた、見えた。眩しい。密室じゃなくてよかったです。これで撮れたら十分ショート動画でも、あ、めっちゃうまい。そのまま切り抜いてショート動画にしたら多分それでも300万再生ぐらいいきますよ。迷宮にいた頃の記憶は全部カットしておきます。あ、藤野さんにやってもらいます。まず手前振って跳ねてみます。出口探す、一つの出口。ただ同じ道歩けばいいんで全然。パワーの強い台で迷った時にやってみてほしいんですけど、重心側を振ってみるみたいな。あえて、あえて、なんか本当にパルプンテ的なランダムな動きをするんで、クレーンゲームの初心者の人が来た時に結構楽しめると思います。へえー、こう動くんだ。もう一回ちょっと重心気味狙ってみます。なんかこれ結構面白い動きすると思うんですよね。重心から、おー、いい、いい、いい、十分戦える形な気がします。右爪入れて、手前の角をこう払いに行こうかなっていう。パワー強いんで、何かしら動きで、こう、今なんかちょっと特殊な動きじゃないですか、はい、めちゃめちゃこう、パワーの強い台でだけ発動する、ちょっとこう変わった、あんまり見れない動きになって、こう、この辺で、はい、大体動画上げてない日もゲームセンターお金使ってるんで、はい、貯金箱はすごい溜まってきます、ね、おー、知識の貯金箱は、ちょっと待ってください、はい、これ本当に一撃で乗るか否かなんですよね。確かですよね、本当に。一撃で乗せる位置の説明って難しくないですか。ね、本当角度とハマり具合によって全部違いますよね。ですよね、ここかなっていう。4文字で終わりましたね、はい、いけいけ、つらせ、あ、来た、おー、来た、はい、これ重心的にはまだ乗ってないんですよ、本当は、はい、今無理やり側面から引き上げて奥のバーとの間に詰まらせて無理やり乗せてるんですよ今。うわ、8割知らないやつですね。これはあんまりやらないし、僕らも教えない技ですよね、ぶっちゃけた話。今僕の貯金箱に貯金 されて姿
すぐ開けました、その貯金箱を。公開中です。ここでこれ絶対にこう落とす前に爪当てないように注意しながら本体で押さえつけて角度だけ変えに行きます。うわーすげえ。はい、これは日本ではまだ出さないつもりだったけどな。まあ出すか。これ欲しい。あれゲットしに行ってる。欲しい。欲しい。青い鳥が狙ったのが、お分かりいただけたでしょうか。稲川淳二みたいに。これでもう綺麗に落として。うわーすごい、さすがです。ゾロの取り方教わってもいいですか。せっかくなんでめっちゃ寄せる方向の取り方でいきましょう。わかりました。めちゃめちゃ寄せて、はい、で腕組んでるあの左腕の甲ぐらいの奥行きにしましょう。わかりました。ギリギリ寄せて、で、あ、いいですね。おお。中心よりも景品が右に寄ってるんで、はい、左奥を右に振った方がその後の展開いじりやすくなるんです。わかりました。もうちょい奥でもよかったんですかね。もうちょい奥でも。いや、道はいいかな。あ、来た。あ、押しちゃった。あー、でもめっちゃいい形にしましたね、これ。正直親の顔より見た形って言ってたんですけど、はい、なんか最近僕なりだし飽きてきちゃって、結構この形見ると首都高の日向歯科インプラントの広告よりも見た形って言ってます。あれ兄貴と弟を見分けれますよ。え、違うんですか。はい、初めて知りました。兄弟なくて初めて知った。奥シルバーバーに若干乗ってるんじゃないですか、はい、あそこ外さないようにするには下から取るんじゃなくて右爪を下の一番下の角と手前のピンクワーの間に入れてバー干渉で引き抜くみたいな、爪を引き抜く。わかりました。そうするとバー干渉気味に爪を引き抜くイメージです。あ、めっちゃうまい。こんな感じでいいですか。いいですね。これで奥にもぐるぐるっと。おお。これで奥にもぐるぐるっと。はい。それでもうあとはシャクさんの得意ところは奥に振り上げだとかもできるんです。ヒルタシカインプラントよりも広告よりも見た形。何人に伝わるかすみません。ちょっと前くっつけてくれれば。前に。あ、ちょっと前。ヒルタシカ。インプラント。おお。取ったら多分もう落ちるかなと思う。右奥の角を取った。右奥の角狙いで。角狙いで取ってます。取ってます。はい、めっちゃうまい。でもめちゃめちゃいい形ですね。あ、あ、いいところ。おお。ありがとうございます。あの右アームだけ使ってあんまバーに乗ってない時スッて行くのいいですね。あれいいですね。結構使えるなって。僕の最近使わない人多いんですけど、最近改めてこう見直そうみたいな昔の技をこう出していくみたいな。ありがとうございます、はい、っやってみていいですかね、はい、これに関してはシャケさんが取り方知ってるんですよね。あ、はい、ちょっとあの聞きました自分に。こんな感じですか。そうですね、頭が重たいんですよこの景品。はいはいはい。耳が長いんで、なんで頭側をこうやって持つと起き上がってくれるんで、はい、耳に重心があるって。耳に重心があります。僕はそう考察してます。どうも考察系 YouTuber です。全く寄せない で、はい、で手前気味持つと銀バーとピンクバーの間に、はい、耳がポーンと挟まるんですよ。マジですか、はい、どうなるの。行くのか。そうだね。相当耳に重心寄ってますね。相当耳に寄ってます。右アームで倒したいんですけど、はい、奥すぎると本当はこのバーの間に出るはずの角が、はい、奥のピンクバーの奥に入っちゃうんで、はい、なるべく気持ち手前気味から倒してあげるといいと思います。手前すぎると奥に行かなすぎるんで、はい、その絶妙なラインを攻めるってことですね。あ、そうです。これぐらいで倒れろ。なんとかなんか。おお。もうちょい手前だったら左手前角がもうちょい手前に出てました。奥行って奥の斜面爪滑らせて、はい、一度そのもうちょっと手前にずらすみたいなのできたりしないですか。何ですかその技。やっていいですか。僕の貯金箱には入ってないです。ここで奥にこう爪入れて、はい、無理やり強制的に手前にちょっと。今のでなんかうまくいくとこずれたり
行きそうですね。先生、右でやってみてもいいですか。はい。え、でも行きそうでしたね、今。行きそうです。え、その貯金箱開けていいんですか、藤野さん。あの、これ、やります。海外ではもう、開けてるんで。海外勢が先に開けちゃった貯金箱、こっちに。ちょっと左手前の角を、出したら。あ、でも、惜しかったっすね、狙いは。惜しかったっすね。初期戻しちゃっていいですか、はい、これ。より手前。オッケー、来た。おお。はい、おお、早い。さすがです。ポイントとしてはやっぱ、はい、この時奥井戸はやっぱ頭が重たいんで奥目がいいんですよね。あ、角度。角度ついちゃった。角度ついちゃいました。ピンチです。それでもやれるは全部使ってください。貯金箱ぶっ壊したタイプなんで。すごい。無理やり。貯金箱余るじゃないですか。もう割り尽くします。僕の動画見てるとこの撮り方キルタシカインプラントの広告よりも見てます。この撮り方僕これしかしないんで、道路だけだって言ってたから。もこれで、あ、あ、エルフだから惜しいと思ったんですけど、おお、あ、調整しました。あの藤野さんのあの手前が埋まっちゃった時に、はい、奥持ってちょっと手前出すってやつ、はい、あれいつかさせてもらいます。本当におっしゃりそうなんですよね。だから右で止まれば、止めろ、来た、うまい。今のもう弾くな、弾くな。うわー、エルフって人間よりも寿命が長いらしいんですよ、はい、はいはいはい。でもこういうことなのかなって。ああ、何年も生きるんですね、この状態でも。うわー、来た、取れました。5点、ありがとうございます。